はい、皆さんお疲れ様です。ゾウリと申します。ファイナルファンタジー7リメイク、続きやっていきたいと思います。前回とりあえず、カードキー手に入ってエレベーターか非常階段かっていう話なんだけど、まあオリジナル版はこっちだったんでこっち行きたいと思います。ただなんだっけ、戦闘回数が決まってるとエレベーターがありなのかなと思う俺はいるんだよな。いけるよね、さすがに。上がらせてくれよ。マジかよ。ああ、正面突破よりは人目につかない。そうなんだよ。いや、そうかもしんねえけどよ、セブンといったらこれじゃない。バレット、考えたくない。6、59まで上がるんだべ。たった59回だ。何言ってんのこいつ。そうだね。え、レースじゃねえからな。煽るなよ、煽るなよ。よーし、じゃあ行きますか。どんだけカットするか。はいはい。上はどんな感じなんだろう。重要施設も増えてくる。これまでのようにはいかないだろう。着いた頃には俺たちもヘロヘロだしな。本当だよ。配分を考えながら行こう。そろそろ休憩に。おい、ちょっと待って。右下回数が書いてある。俺のせいにしてやめてもいいぜ。無理なら正直に言え。無理じゃねえよ。もう、はい、二人とも黙って。じゃれ合っても階段は減らないよ。ティファ、俺は講義なら上で聞きます。これなんか体力とかあるのかな。おい、待てよ。なんだ、どうした。14回、あれ、やーべえ、ちょっとな。研究や開発だ、ずっと上の階だろ。そうだ。ああ、その通りだ。なんの黒石木、クラウド、バレットお願いね。え、どういうこと。ああ、え、聞こえないよ。バレットは任せてくれ。悪いな、あいつ来てるよな。動いてる。あ、動いてるね。知るか。で、23回。おい、ティファ早えな。待てって。なんだよ、ちゃんと見えるところにいるぞ。いや、59回。いや、いいね、これぞなんか俺にとってファイナルファンタジー7なんだよ。なんかボスとかは。そんな遅れてねえぜ。セブン、あれ声が元気そう。階段ズハイってやつだな。変なの。いや、実際FF のセブンって言ったら俺にとってもう第一印象もこれなんだよね。こういった第一印象っていうか思い出に残る記憶がもう一番あるのこれなんだよね。オブショー。これポーションとかやると回復するとか言ってオチはないのかな。回復できねえもんだって。ちょっと待って。あ、ハイポにしちゃった。まあいいよ。あ、いいんだ、ハイポで700だから変わんねえか。ちくしょう。
オッケー。しかしこの階段いつまで続くんだ。あ、もうちょいだな。確か階段走ってる時もあれだよね、文字があったよな。なんか階段が答えるはずないだろう。ないぜ。その答えはないぜ。冗談のつもりだった。死後禁止にする？いや多分死後禁止にしたらマジで折れるぞ。59階だよな。何なんだろうな、たった59階って。これなんか意味あるの？ただの飾りか。このルートはかったるいけどよ、戦闘がないだけマシだな。やめろ。なんで？でも実際経験値のことを考えると戦った方がいいんだよ。最近ないなって気づいてしまうと怒る。ああ、面倒事は大抵そうだな。どうする？ああ。黙って祈れ。祈れ。これなんか休憩すると走れるとかってあるのかな。もうずーっと押しっぱなしで来たけど、なんもねえか。足取りが重くなってるだけだ。いやーでもあれだな、当時全員走ってたよな、ずーっと。でもなんか俺の中でこの階段があるからこそあのドラクエ7って思うんだよ。あ、ドラクエじゃねえや。あるのかね。これぞね、 FF7 のあれがあると。登ったのと同じだけ降りるの？バレットが一番きちいか、それともこの剣持ってるクラウドが一番きちいのか。え？おー、あと2回。いやこれすげえな。もうティファはもうついてるんだもんね。待ってくれよ。待ってるよみんな。よし。FF の醍醐味終わらした。やったな。本番はここからだ。よし、行こう。70、80、90、100、110。魔鋼濃度の過飽和を確認。冷却用マテリアによる法令を開始。スカーレット様、会議のお時間です。あなた、声をかけるタイミングが最悪。魔鋼濃度、マテリア構造、ともに安定しています。各マテリアの質量増加を確認。
ゴージャスな姿を見せてごらん。不足因子を検出。行くわよ。規定値を大幅に超え、なおも増殖中。領域内の至る所で結晶化を確認。暴走しています。ダメです、このままでは。お片付けよろしく。はスカイフロアね、名前通り洒落てんじゃねえか。行くぞ。いやさっき四つ前のあいつのが一番気になるな。オッケー、これあれ別ルートでエレベーター使うの見たの、見ても見たいな。どれぐらい経験値あるのか。おいおい、見ろよ。なんかいいよ。クラウド来て。何、いい、どうしたの。眠らせてくれ。うわすげえ。許せねえ。ん、ここに来た奴らはこの夜景を見て綺麗だ絶景だって喜ぶんだぜ。あの明かりの一つ一つが星の血を、命を削って灯ってるんだってことに気づきもしねえでよ。うん、俺も一瞬うっかり感動しちまった。え、向こう側行っても会社側ね、宝箱は欲しいよね。休憩とかさしたいわけじゃん。さっきんでこれ休憩倉庫とかないもんね、あんだけ広いのに。誰かいると思った。見学ツアーマスなの。見学ツアーのお客様ですね。見学ツアーのお客様は60階、61階、62階、63階と順番に進んでいただきます。各フロアの出口に更新機がございますので、そちらでカードキーを更新していただきますと次のフロアをご利用になれる仕組みとなっております。それでは皆様、見学ツアーを心ゆくまでお楽しみください。たくめんどくせえな。同じだな。ちょっと変じゃなかった。うまくいきすぎている。やっぱりそう思う。罠？それならそれでいいさ、帰り討ちにしてやる。さっきの監視カメラの映像が一番気になるよね。え、どうすんの？ここ？3階行きますか？やだよ。降りてどうする？どうやって行くんでしょう？え？見学ツアー上かい。こっちかい。おいおい、普通に考えたら、あでも誰がやってるか分かんねえな。あの監視カメラの映像変えるっつったらセフィロスとか考えたけど。神羅の中枢だ、仕方がない。出たな元神羅、でかい組織のやつのほど仕方がない。あ仕方がない。すべての魔鉱炉と支柱をチェックしてください。はい、そうです。いえ、すべてです。どこにどんな影響が出ているか分かりません。少しでもおかしなところがあれば報告をお願いします。よろしいでしょうか。ああ、すまない。こちら、7番街の被害報告書になります。あの、少し休まれた方が。いや、会議までに被害状況と大まかな再建計画だけはまとめておきたい。たとえどんな目的があろうとも町を落とすなんて正気の沙汰ではないな。統括、会議でそのような発言は決してなさらないように。分かった。
ところどころキャラが思い出せねえな。こっち？このまま上に行くことはできないんだよね。なあなあなあ、バレた邪魔。シンダカンパニー本社ビル見学ツアーへようこそ。今度はなんだ。こちらメモリアルフロアではプレステントのこれまでの歩みや我が社が展開する数々の事業について、また魔法都市ミッドガルと魔法エネルギーについて、それらを3つのブースに分け展示しております。はいはい、ご苦労さん。え？あ、いや胸焼けしそう。自分大好き野郎ってこったな。え？ブースに分かれてるっつったな。入ってきてちょっと下行くんだよ、地図で言うと。え？違うな。お、なんだい？迷子かな？迷子かな？出るの？でも普通に考えたらこれ上行くか？よし、61。そうだよね、許可してないもんね。そうそうそう、やっぱそうだ、あそこで許可しねえとダメだ。そうそう、やばい、ここの60階で何かやって許可をもらわないとダメだ。で、3つのブースに分かれてるとかで昔だな。何かあんの？更新。お、10じゃん。微妙な10だな。あんま好きじゃねえな。あんま好きじゃねえな。え？おお。開くんかい。矢印。あ、こっちか。皆さん、見学ツアー、お楽しみいただけてますか？プレステントやシンダカンパニーのこと、知っていただけました？クレジットの思い出の品が目にできて感激ですよね。開くの？開かねえし。うん。お、迷子かな？あ、出れねえよ。展開している事業について部門別に詳しくご説明したいと思います。え、こんなこともやってたの？と驚くこと間違いなし。お楽しみに。よく見るやつだね。散々スクラップにしてやったそうね。申し訳ございません、兵器開発部門のブースはただいまメンテナンス中です。まあ、さっきのあれを見る限りはね。お、何？これを読めばいいの？何なの？ようこそ、シンラビルへ。わしが統括する宇宙開発部門は、兵器開発の過程で生まれたロケットエンジンを使って、資源がいっぱいある宇宙を目指してた。だけど今は魔法が手に入ったから凍結中なんだよね。わし、ちょっと残念。これを読まされたの？
ようこそ、シンラビルへ。科学部門がやっていることは君たちには到底理解できない。よって説明は無意味だ。心配せずとも科学は進歩している。この収録のせいで今は停滞している。これ以上時間を無駄にしたくないので帰らせてもらう。では雑だな。次がこれが。ようこそ新ラビルへ。我々都市開発部門では皆様に日夜エネルギーを供給している魔鋼炉をはじめ、プレートや支柱、市街地や鉄道といったミッドガル全体を管理メンテナンスしております。現在はプレート上に高速道路を鋭意建設中です。こちらが完成した暁には皆様により快適な生活をお届けできるかと思います。もうしばらくお待ちいただければ幸いです。高速道路、オリジナル版で走ったあの道路か。いい、ラストか。申し訳ございません。治安維持部門のブースはただいまメンテナンス中です。いや、よかったよかった。で向こうか、こちらに行くので、ブースが3つに分かれてるとか言ったな。いかがでしたか。シンラカンパニーが手掛けている事業やそこから生み出された結晶の数々ご覧いただけました。我々はこれらを駆使し日夜皆さんの安全をお守りしているのです。これいちいち見なきゃダメなの？いけないのマジで。さてさて、次のブースでは魔鋼エネルギーや魔鋼炉のこと、ミッドガルのことを全て説明しちゃいますよ。お楽しみに。こちらは1万分の1スケールで作成したミッドガルの模型となります。ご覧いただけますように、市街地を取り巻くように設置されました8基の魔鋼炉が日夜魔鋼を吸い上げております。そもそも魔鋼とは地下に眠る無尽蔵の資源、それを我々が採掘し電力に変えて、または高性能の燃料として皆様にお届けしています。魔鋼エネルギーの普及により我々の生活は格段に豊かになりました。明かりが途切れることはなくなり、ミッドガルは眠らない街として世界の中心となる大都市へと成長したのです。嘘ばっかりじゃねえか。魔鋼で生活が豊かになるのは本当だ。豊かさってのは目を曇らせるんだよな。俺にもそんなことがあったぜ。だから余計ムカつくんだ。1万分の1でこれだから本当にでかいんだね。で、ぐるっと回ってこっちか。シンラ博士。それでは続きまして、シンラの英知と最新テクノロジーを結集しました61階ビジュアルフロアへとお進みください。こちらビジュアルフロアではシンラの最新テクノロジーを駆使して制作した全く新しい映像体験をお楽しみいただけます。ぜひとも全身でご堪能ください。なんだ。
かつてこの星には古代種と呼ばれる種族が住んでいました。彼らは星の開拓者と呼ばれ、我々が魔鋼を発見する何千年も前から地中に眠るエネルギーの存在に気がついていたと考えられています。それだけではありません。驚くべきことに、彼らは魔鋼を独自の技術で加工し活用していました。その片鱗は一部のマテリアとして現在でも目にすることができます。こんな言葉が残されています。我ら星より生まれ、星と語り、星を開く、そして約束の地へ帰る。史上の幸福、星が与えし定めの地。しかしそんな彼らも今はいません。約2000年前に星を襲った隕石により滅びてしまったのです。果たして彼らは約束の地にたどり着けたのでしょうか。それは誰にも分かりません。月日は流れ、シンラカンパニーがまるで古代種の歩みをなぞるかのように魔鋼をエネルギーとして活用する方法を編み出しました。穏やかな気候、豊かな自然、そして溢れんばかりの魔鋼エネルギー、そんな土地がこの広い星のどこかで我々が来るのを待っています。シンラカンパニーは古代種が夢見た約束の地を一日も早く皆様にお見せするべく、これからも日夜努力を続けてまいります。ん？終わりか？どう？違った、セフィロスかと思った。だろうね、わしとしたことがラードを切らすなんて。脂肪の入っていない紅茶なんてただの苦いお湯だよね。何言ってんのこの男。ひょう。どういうこと。まだ頭がクラクラすんで、とんでもねえ映像を流しやがって、子供が見たら泣いちまうだろ。ただの映像じゃない。あの隕石なんだろう。だからそういう映像だろ。え、じゃあ続きだ。長えな。おめでとうございます。これであなたも死んだマスター、シンラの素晴らしさを広める伝道師としてご活躍いただけます。それでは続きまして、シンラカンパニーが誇ります知識の中枢62階ライブラリフロアにおすすめ。なんだ、どちらさんですか？お待ちしておりました、アバランチの皆様。私ハットと申します。ドミノ市長の使いでお迎えに参りました。市長っていうのはあの神羅の言いなりドミノのことか？
はい、世界一の魔皇都市、はい、ミッドガルの市長であられるドミノ様のことです。ビジュアルフロアにて異常なシステムエラーを感知しましたので、アバランチの皆様がお困りになっているのではないかと。市長が俺たちに何の用だ？それは直接お聞きください。ついてこいってことか。本当に市長がいるのかよ。こちらです。罠だったらただじゃおかねえからな。よーし、OK。 じゃあ今回はこの辺にしたいと思います。それではまた。